まもなく芦屋です。お出口は右側です。芦屋到着と発車の際、電車が少々揺れますのでご注意ください。大内山手、別府本山方面、無電車西明石行きは、着きました同じホームの向かい側、3番乗り場から発車です。芦屋の次は三宮に停まります。